はい、こんにちは、中年のタッキーです。相変わらず仕事中のトラックの中からお送りしております。ずっとトラック乗ってるんでね。実は今回、カメラ購入しました。一眼レフカメラの EOS55 になりますね。これ実はね、フィルムカメラになってますね。デジタルカメラじゃなくて、これね、ハードオフで1500円で本体売ってまして、これレンズはね、以前イヤーフォークでちょっと使ってみようかなと思って買った、4000円で購入しました EF28105、F3.5 から 4.5 っていうレンズ、結構評判のいいレンズだったんで使ってみようかなと思って買ったものなんですけども、この本体、まあこちらの方はね、1500円で、ジャンク品を購入してきました。で、1500円で売ってるの知ってたんで、こいつに使える電池とこのレンズと、どこ行った、こいつだ、このストロボ、この3つを持っていきまして、動作確認をしまして、完全に動くものだったので購入してきました。なぜこのカメラを購入したかっていうのはね、フィルム一眼、まあ、EOS のフィルム一眼でたくさんあるんですけど、ETTL っていう露出制御、まあ、この EX がついたストロボですね。この EX がついたストロボで、ETTL を使えるカメラって3つしかないんですよ、確か。この EOS55 と EOS1V、まあ、これ今でも売られてるカメラなんですよ。EOS1V と、あと EOS3、確かこの3つしかないんですね。で、この ETTL が使えるカメラってどういうことかっていうと、ハイスピードシンクロとか、あと自動のバウンス撮影とか、高度な露出制御が、ストロボで可能になるということで、非常に使い勝手がいいわけです。で、その ETTL が使えるフィルムカメラがたった1500円で売ってたので、まあ、完全に動いてるんでね、飛びついてきたわけなんですね。で、まあ、フィルムカメラですので、このようにフィルム装填庫があります。電源を入れまして、ね、このように、まあシャッター膜の汚れもないし、まあ、デジタルカメラしかやったことない人、このシャッター膜が動いてる、シャッターが切れてる瞬間を見たことがない人がほとんどなんじゃないでしょうか。で、まあ、デジタルカメラと違って、ゴミの侵入にも無頓着でいけます。デジタルカメラはね、一辺センサーにゴミがつくとえらいことになるんで、レンズの交換は慎重にしなきゃいけないんですけども、まあこれはそんなことも無頓着で OK というわけなんですね。シャッタースピード最高は4000分の1で、このカメラの売りはね、視点入力っていうのができまして、ピントを合わせたいところに目をやるとそこにピントが合うと、結構ね、ハイレベルのカメラで、EOS5 っていうのもね、視線入力、EOS3 も確かできたかな、まあできるんですけど、EOS5 はね、この縦位置撮影の時に視線入力ができないです。こいつはできます。で、実はですね、私これ若い頃同じカメラ持ってまして、で、それはもうシャッター膜が壊れちゃったんですね。で、これだけ残してあったんです、その時にね。で、これは以前から持ってたものになります。で、今回買ったのはこれ、レンズじゃ違う、この部分ね、この部分を買いました。1500円で買いました。で、なぜこんなフィルムカメラを買ったのかっていうとね、最近、まあ以前グダグダの動画で紹介したこともありましたけど、デジタルのデータってね、消えることをね、気がついたんですね。まあパソコンの中に入れたりとかすると、パソコンが壊れたら、ハードディスクが壊れたりしたら、まあなくなっちゃいますし、で、まあ携帯電話とかで、まあ、取って残していても、携帯電話水没させたりとか、あと最近、ネットで写真とかをその保存するサービスとかもありますけど、保存する会社が潰れたら消えますし、で、やっぱフィルムでね、同時プリントして、残していた方が確実に
写真を残せるっていうことに気がついたんですね。適当な写真だったらいいですけど、あの子供の写真とか結婚式の写真とか、その後々ね見たい時に見れないっていうのはちょっと嫌なんで、でフィルムカメラを新たに購入したわけです。これ皆さんにもねちょっとおすすめしたいですね。ぜひフィルムのカメラでね写真を撮ってほしいです。で、あの EOS を使っている人にとってはね特にね操作系に変わりはありませんし、この EOS55 ぐらいのモデルになるともうオートフォーカスもねすごく秀逸です。十分使えます。撮影モードダイヤルとかもねご存知のものですね、よくある、あのこのCAL っていうダイヤありますけど、これはね視線入力の設定モードになりますんで、まあ EOS55 買った人はその説明書はあのキャノンのサイトで見れますんで、ね、説明書とか見て、あとねこれクォーツデート、これね写真に日付が入るんですね。デジタルカメラをね、まあ、北村さんとか、まあ、ネット越しとかでプリント注文してもね、あの写真に日付が入ったりはしないと思うんですけど、こいつは最初から入れてくれますんで、まあ設定切ったら切ることもできますけど、まあそういう利点もございます。今回 EOS55 の紹介でした。みんなフィルムカメラをやってね、あの未来に写真を残しましょう。ぜひぜひおすすめしたいところです。最後まで視聴していただきありがとうございました。またよろしくです。